神くんと友達になったの？友達？あ、笑ってる。あ、ついに正体が。友達なんかじゃないわ。この子は私の可愛い可愛いしもべ。なんで急に正体表そうと思った今。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで桜第二中学校であやめを探そう。桜第二中学校までワープできるかな。あ、いけるいける。はい、速攻で着くね。未来が一番多いんかな、運外機を見つけとるの。はい、到着。なんか妖怪がいっぱいいる。え、なんか妖怪、おー、びっくりした。うん。あきのり、あやめちゃんの話、ジュニアから聞いたよ。でも屋上にはもう誰もいないみたい。もしかしたら校舎から出てるのかもしれないわ。やばいな。まだ学校のどっかにいるのかな。あやめさん、無事でいてくれ。よし。あきのりも来たことらしい。本格的に調査を始めよう。ダディ、この辺妖怪よくいる。あやめ見てるかもだぜ。よーし。そっか。手がかりになる話が聞けるかもしれないね。行くぜ！あ、みんな！敵じゃないんや。よし、妖怪たちも話を聞きながら、中学校を調査しよう。味方か。夏目たちと合流した。そうね。もしかしたら学校のどっかに連れ去られちゃったのかも。よし。鍵のかかってそうなところも、一つ一つ調べよう。とりあえず、ん？妖怪は、あれは妖怪かい？あ、妖怪っぽいね。かわいい。なにこれ、フクロウ？だけタコやった。かわいい女の子を見たかって？うんうん。この辺では見てないよ。ごめんね。役に立たなくてごめんよ。もうちょっと奥の方を調べたらどうかな。奥の方。あ、一応話しかけた後の妖怪のマークは色が薄くなるんやね。なるほど。わかりやすい。ピンとこんな。美少女を見てないかって？なんでなんでそんな主観を入れるの？美少女ならここにいるでしょ？で、何よ？コンタンの話じゃないの？コンタン以外の美少女なんてこの辺には来てないんだけど。主観を入れるな、主観を。あ、ヨーグルトや、やったね。マルテンうどんを3個手に入れた。イエーイ。さあ、他の妖怪は？妖怪がいない。なんかあっちの方向に。どこ？ちょ、待って。自転車。こっちか。この辺なんか。あ！容器がめちゃくちゃ。この中からか。あ！扉が開けっぱなしなんて。もしかして人がいるのかも。この中？あやめちゃん見つかるかな？ここ体育館だけど。あそこにいるのって。お？あ、あやめさんとさかみくん。おーい！あやめさーん。あれ？あきのりくん、みんな、どうしたの？そんな顔して。みんなであやめさんのこと探してたの。何かあったんじゃないかって心配で。そういえば私、どうしてこんなところに。とにかく無事でよかったです。みんな、心配かけてごめんね。それにしても意外な組み合わせ。坂見くんと友達になったの？友達？あ、笑ってる。あ、ついに正体が。友達なんかじゃないわ。この子は私の可愛い可愛いしもべ。なんで急に正体表そうと思った今。あ、坂見くん！ちょっと！あやめさんどうしちゃったの？姫ではないと思う。気持ち悪い。姫ではないと思うけど、あっこより力強い。パワーアップした剣ってことかな。驚かしちゃったかしら。これが私の本当の姿なのよ。あやめさんが妖怪に。残念だったわね、こぶたちゃん。この体はもう姫のあやめのものじゃなくって。たった今からこの上老雲様のものになったのさ。姫のあやめは姫のあやめで おるってことかな。そんな、姫ではないだと。ふざけるな、この性悪女め。許さんぞ。
お前のような下劣な者が俺を利用するならと、図に乗るな。ハリア君、あなたの容器、とっても美味しいわよ。スイトリオンか。さあ。次のご馳走は誰にしようかしら。これは。お前たちそこで何をしている？あ、ここ正体はバレるんやない。先生。あら？先生まで私の邪魔をするつもりなの？せっかく仲良くなれると思ってたのに。それはそれは残念ね。戦闘になるか、ここ。はい、正体。え？先生が凍結？どういうことなの、これ。笑えちゃう。その程度の妖術で私と戦おうだなんて。強いこいつ。余計な力をつけおって。やむをえん。離脱するぞ。え？ハリア君は？あ、え？一緒に連れてってくれた。何？助けてくれた？ありがとう。ふん。助けてやったというのに、礼の一つも言えんようだな。凍結。どうして僕たちを助けたんだ？ふん。間抜けな質問だな。生徒を危険から守る。教師として当然のことだろう。何どうしたの？先生の感情芽生えてきた？何？まあ好きなだけ疑えばいいさ。だが残された時間も長くはない。マジで本気？何みんな単純すぎん？人間の世界に混じって生活しよったら人間の気持ち超芽生えるやん。いいやつやね、凍結。姫のあやめと坂美春也。放っておけばあの二人はジョロウグモに殺される。やっぱあやめはあやめでちゃんとおるんや。奴は力をつけすぎた。もはや今の俺やお前たちでは太刀打ちできん。姫のあやめの意識は、かろうじてジョロウグモの中に残っているが、力尽きる前にジョロウグモを倒さなければ、人間としての命はそこで終わるだろう。くしょー。どうしたらいいんだ。じゃあ普段一緒におったあやめちゃんはちゃんと人間の、本人の感情、とか意志とかってこと？おい。そこでだ。お前たちにとっておきの切り札をくれてやる。ん？あらゆる邪気を断ち切る妖精剣。玄武方天符のありかへ導く鍵だ。え？玄武方天符？ねえ。どうして私たちにそんなものを？あなたは妖精剣を集めているんじゃなかったの？ふん。妖精剣を求める理由など、お前たちには関係のないことだ。急がねば二人とも救えぬぞ。さあ、どうするんだ？マジで協力するの？そうだ。本当にその鍵で、ジョロゴムを倒せる武器が手に入るんだな。それはお前たち次第だ。また試練があるってことか。この鍵が導く場所、宝剣殿の試練を超えれば、妖精剣は得られん。うん！みんな、行ってみよう。うん。では、これはお前たちのものだ。てか、もうある場所までは掴んどったんやね。風剣のアーク、宝剣殿を手に入れた。宝剣殿は俺もついていく。妖精剣を持ち逃げされては叶わんからな。まあ。そんなことしないよ。私たち絶対アイメさんを助けるんだから。よし。一時的に休戦ってわけか。凍結、俺たちの邪魔はするなよ。ハリアを助けるためかな、こっちは。ふん。お前たちこそ、足手まといになるなよ。凍結がしばらく力を貸してくれることになった。まさかの。扉の鍵は川の方向に反応を示している。まずは扉の場所を目指すのだ。あ、そういえば今日は主典同士と一緒じゃないんだ。お前たちには関係のないことだ。あ、そこの正体言わんのか。またそれかよ。ま、いない方がいいけどな。どっち？川の方向？どこや？あ、そこ？ここを降りたところってことかな。なんか、まずいかんぽ。なんか橋の下に来たけど。あ、これか。はい、扉。あ、不思議な扉を見つけた。なるほど、C。この先が宝剣殿。よし、行こうみんな。これで行ける？ウォッチロックは解除された。さあ、向かいましょうか。宝剣の扉を開いて宝剣殿に行きますか。はい。
ないここないここ、宝剣で、なんか、あれやね。竜宮城みたいな。何あれ、なんか歩きよるよ。え？どういう状態？竜宮城みたいや、やっぱり。魚泳ぎよるし。わあ、なんか神秘的。この奥に妖精剣、玄武宝天符とそれを守る剣武魔人がいる。新たな妖精剣の試練か。よっしゃーとっとっ手に入れて、ジョローグも倒しに行こうぜ。ねえ。そういえば道傑って、なんでうちの学校の先生になったの？妖怪だし、先生の免許とか持ってなそうなんですけど。お前たちには関係のないことだ。だよね。生徒だし、一応関係あるんだけどな。教員免許を持ってるのか、道傑。素晴らしいじゃねえか。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に、再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。玄武宝天符やったってことは、相手は、ま、玄武やけん、亀ってことになるのかな。やけん竜宮城？そういうつながりね。なるほど。